ようそろどこでもスカートで旅するちえるです。今回は北九州から東京まで34時間のフェリー旅、自販機ご飯を楽しんだり、のんびり大海原を眺めたり、まったり船旅を楽しみました。はい、現在門司駅というところにおります。北九州の旅を終えて今日いよいよ東京に戻るんですけど、帰りはオーシャン東急フェリーというのに乗ります。で、港までの、ね、乗り合いタクシーがこの門司駅から出てるそうなので、まず門司駅に来ました。じゃあ買い出しとか済ませて、待合所に向かいたいと思います。門司駅のファミリーマートで船で必要なものを買い出ししました。水分たくさん買ったのでちょっと重たいです。ここがね、乗り合いタクシーの待ち合わせ場所ですね。じゃあちょっと待ちたいと思います。乗り遅れたら怖いので早めに来ました。途中乗り合いタクシーの方が来たので利用券を購入しました。時間になったので港に向かいます。タクシーは私ともう1名のみの利用でした。はい、オーシャン東急フェリーのターミナルに到着しました。こちらが本日乗るフェリー栗林です。よろしくお願いします。それではターミナル内で乗船を待ちます。まずは受付ですね。こちらの機械でチケットを発券していきます。予約の QR コードをかざすだけで簡単に発券できました。こちらは徒歩で乗船する人用の待合所です。なぜか待合所にスロットがあったんですが、ここまで来てやる人どのくらいいるんでしょうか。時間になったので乗船します。徒歩で乗船するのは一緒に乗り合いタクシーに乗った方と私の2名のみでした。車で乗船する方の方が圧倒的に多いみたいですね。というわけでいざ乗船。こちらが栗林さんの船内になります。鍵を受け取ったので予約したお部屋に向かいます。私のお部屋はかなり奥の方でした。こちらですね、奥から2番目のお部屋でした。はい、お部屋に入りました。じゃあ出航までね、まだ30分ぐらいあるので、サクッとねルームツアーやっちゃいたいと思います。じゃあルームツアー行ってみよう。入るとまずこんな感じで靴を脱いで上がるシステムですね。そして本日のお部屋はこんな感じでございまーす。おー、なんか初めて泊まるタイプの部屋ですね。行きに乗ったねフェリーは結構ホテルっぽいお部屋だったんですけど、この部屋は本当にフェリーって感じですね。はい、じゃあ靴脱いで上がっていきます。床は絨毯になっていますね。で、窓がね、ついてるので、お外も見れますが、テラスとかはないですね。景色こんな感じですね。窓も大きいので、景色がしっかり楽しめそう。そして何気にちゃんとテレビまでついてますね。テレビ見えるんだ。コンセントはここに1箇所と、もう1個ここにさせるみたい。これは一応、なんかテーブル的なスペースなのかな？あと少し物をしまっておけるスペースがあります。リセッシュもありますね。そして座布団かなと、あ、冷蔵庫もありますね。よかった。買い出ししてきたものを後でしまいたいと思います。はい、そして何気に姿見までありますね。あとはお洋服かけられるスペースもありますね。で、ベッドがないと思ったんですけど、多分これがベッドだ。これ引っ張るのかな。あ、ロック外してよっ。おはい、こんな感じでね、引っ張り出したらベッドができました。で、上の段もあるので2段ベッドですね。2名で泊まる場合はまあ2段ベッド。上の人結構窮屈そうだね。あ、2段ベッド用にはしごもありました。玄関がね、何気に結構広いで、ゴミ箱と救命胴衣が入ってますね。大事。あ、で、これが寝具だ。後で自分でベッドメイキングするみたい。うん、この辺りも全部寝具、枕とか毛布とかね、いろいろ置いてあります。あとはお洋服かけられるスペースもありますね。そして冷暖房もお部屋に完備です。ほぼお酒。はい、というわけで今回はね、こちらの船に2泊します。
まずね、徳島まで14時間かけて行って、明日のね、午前中に徳島着いて、で、2時間徳島で待機した後、さらに18時間かけて東京に行く感じですね。徳島でもね、途中下船できないみたいなので、この船の上に合計34時間乗ることになります。かなり長旅。いや、船酔いさえしなければのんびりできそうで、いいですね。フェリーについにお寄せいただきまして、誠にありがとうございます。海上に行きましては、明日の徳島港入港までは波浪が1メートル前後と、やや波浪が目立ちますが、比較的船体同様は少ない航海となる予想を出しております。また、明日徳島港出港後に行ってきましては、静岡県遠州灘から伊豆大島沖までの間、波浪が2メートル50センチから3メートルと、多少の船体同様が生じる予想となっておりますので、あらかじめご了承ください。大丈夫かな。はい、というわけでね、あと20分ぐらいで出港なんですけど、せっかくだから出港デッキとかあるならちょっとデッキで見届けたいので、まあ、軽くね船内探検していきたいと思います。栗林での生活スペースはこのワンフロアのみです。私のお部屋はこの辺り。こちらはオーシャンプラザという一番広いスペースで、徒歩で乗船するとこちらから入ってくることになります。そしてオーシャン東急フェリーといえば、このずらっと並んだ自販機。レストランはないんですが、この自販機で食事を購入することができます。アルコール類も購入できて、意外と良心的なお値段です。あとはアイスクリームの自販機、カップヌードルの自販機、これはスープとかお菓子とか缶詰とかいろいろと売っています。おかず類とパン、しっかり食事系の自販機もあります。あんまりこういうの買ったことないのでワクワクします。今回はせっかくなので、船内での食事はすべてこの自販機飯を食べようと思います。おつまみ系の自販機もありました。両替機もちゃんとあります。電子レンジの数も多かったです。お茶やお湯は無料で提供されます。洗い物ができるスペースもありました。お部屋でも飲食できるんですが、食事が取れるスペースもあるので、個室じゃない方はここで飲食することになると思います。大きな窓から海が眺められるスペースもありました。あとインフォメーション兼ちょっとした売店もあって、5000インディーのかな、まあ、御朱印の船バージョンみたいなものも購入できるみたいです。こちらはフォトスペース的な感じかな。乗船した日付が表示されていました。ペットルームもあり、ペットと一緒の乗船もできるみたいです。あとコインロッカーなんかもありました。公衆電話もあります。あとまた船内にもスロットマシンがありました。オーシャン東急フェリーさん、スロット好きですね。こちらはリラクゼーションスペース、テレビを見ることもできます。ここにも少し自販機がありました。飲食だけじゃなくて、船内で必要な日用品が購入できる自販機だったり、紙パックのドリンク自販機、あとは普通に飲み物が購入できる自販機がありました。こちらはお手洗い。お部屋にはないので共用のものを使います。メイクするのに最適なパウダールームもあって、コンセントも使えるのでヘアアイロンなども使用できます。あとは大浴場もあり、こちらは24時間利用できます。ランドリーも完備。キッズスペースもありました。そしてこちらはフォワードロビーというスペースで、夜間は窓が閉められていました。スモーキングスペースも完備。展望デッキにも出られます。まもなく出港なので、展望デッキに出て見届けたいと思います。はい、デッキこんな感じ。めちゃ広い。え、てかよく見たらヘリポートなの？すごい。絶対運動不足になりそうだから、ここでランニングとかしようかな、明日。柵がかなり高いところまであるんですけど、ちょっと生々しい。あの端っこから景色見るのが一番綺麗なんじゃないかな。ここにしようかな、ちょっとうるさいけど。あ、というかもう出港してたわ。それで
ですね、 Wi-Fi とかもねこの船は特にないんですけど、まあ今のところね電波入っております。って言ってもまだ本当出港したばっかだからどうなるかわかんないですけどね。でもなんかね、あのこの部屋陸側なんですよ。陸側とね海側の部屋があって、陸側の方がね微妙に電波入るってなんか調べたら書いてあったので、今回は陸側を押さえました。やっぱね陸の方が人気みたいで残り一部屋だった。うん、今んとこねスマホも使えてる。とりあえずどうしようかな、お腹空いたし自販機でなんか買ってこようかな。それでは楽しみにしていた自販機飯購入してみたいと思います。このホルモンが美味しそうなのでこちらにします。冷凍状態なのでレンジでチンしていただきます。はい、買ってきました。ホルモン美味しそうだったからホルモンにしました。あと持ってきたいつもの札幌黒ラベル、熱々、あ、すごいこうなってるんだ、うん、わベタベタなんだけど、最悪スカートにホルモン汁垂れた。はい、じゃあ気を取り直してホルモンいただいてみたいと思います。うん、うん、うまっ。あっさり塩味で臭みもなくてめっちゃ美味しい。うん、ホルモン一人でこんだけ食べれるかな、結構多いよね。うん、シュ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 、乾杯。うまっ。こんな感じで海を見ながらいただいております。贅沢。うん、今んとこ全く揺れてない。これは楽勝かな。なんかさ、私ね憧れてる旅のスタイルがあって、まあ船旅だと特にそうなんだけど、なんかねこうバックパッカー的な感じじゃないけど、ああいう今回の船だったらさ共用スペースみたいなところでご飯食べてお酒飲んで、こうなんか気軽にねその場にいる人たちと話してなんか旅仲間ができるみたいなね、そういうのすごく憧れてるんですけど、いかんせんコミュ障なのと、のコミュ障が故に多分ちょっと話しかけるなオーラも出ちゃってると思うんですよね。まあ、なのでねあんまり話しかけられることもなく、そういう旅友とかねできたことないんですけど、そういうの憧れますね。実はね今日あの門司駅から乗り合いタクシーご一緒した80代90代の奥様なんですけど、すごく素敵な方でね、船でね世界一周するのが趣味っていう方で、気さくにね話しかけてくださって、おお、なんか求めてた旅の感じだと思って楽しかったです。こうなんか年齢性別超えてね旅が好きっていう感じで話せるのっていいですよね。はい、締めにおむすび買ってきました。ちょっと持ち運んでくる間に偏っちゃった。偏ってる。あ、そう、部屋にねティッシュとかもないし、あのもちろん手洗いスペースもないので、ウエッティとかティッシュはね結構必需品かも。さて、締めにおむすびいただきます。ちょっとホルモンがね脂っこかったからね、締めはさっぱりめにした。うん、うん、うまっ。うん、お米も美味しいね。炊きたてのご飯みたい。うん、うちのお母さんが握ったおむすびぐらい崩れてくる、柔らかめ。じゃあね、のんびり食べてその後はお風呂行ってこようと思います。それでは大浴場に行ってきます。お風呂用のタオルは持ってきてなかったので、インフォメーションでバスタオルを500円で購入しました。あとはフェイスタオルも購入しました。でこちらは自販機で歯ブラシとセットで300円です。大浴場は大きな窓から海を見ながらゆったりと入れて最高でした。リンスインシャンプーやボディウォッシュは置いてあります。ドライヤーや飲料水も完備。シャワー室もありました。
夜中で人がいなかったのでフォトスポットにも来てみました。お風呂入ってきました。さっぱりした。結構いいお風呂でしたね。しかも24時間入れるって最高だよね。朝だったらね、かなり海が綺麗に見えそうでした。じゃあ風呂上がりの一杯いただきます。乾杯。まあ、つまみもいっぱい買ってきたんだけど、さっきのね、持ちで胃がもたれちゃって、まだいいや。明日食べようかな。なんとね、お風呂で2名の奥様がね、話しかけてくれて結構盛り上がりました。お二人ともね、結構旅好きな方でしたね。一人の方はね、なんか車で日本一周したっていう方で、この船結構やっぱ長いこと乗るからか、旅好きの人が多い気がします。私結構船酔いするタイプっていうお話をしたら、酔う前にお酒飲んじゃえば大丈夫ってことだったので、もうね、明日は昼から飲もうかなと思います。今ね、夜の10時なんですけど、まだ電波ありますね。電波なくなったらいよいよやることないぞ。今こんな感じで、大分の方かな、どっちかっていうと仙台の自販にも売ってるからいいんだけど、夜間11時から朝5時はね、発売停止してますね。明日のだから11時までに、明日でももう一個買っとこうと思います。うん、ダイエポテト九州醤油味。うまっ。鶏だしの旨味がきって、噛めば噛むほど美味しい。うん、ご当地ポテチは関西だし醤油が一番好きだけど、次にこの九州醤油が好き。ああ、いいね。旅行だと大体次の日早いから、こんなにね、ゆったりした気持ちで飲めないけど、明日は好きな時間に起きればいいからね。で、今の景色こんな感じで、まだね、陸見えますね。すごい海が流れてる。とりあえずなんとかベッドメイキングできました。はい、それでは行きます。今日も歯ブラシがややデカめ、でも割と常識的なサイズ感かも。行きます。 0.5 ロールです。じゃあおやすみなさい。おはようございます。おお、すごい海だ。すごい大海原で、もう奥のね、陸が見えてますね。このあと9時20分に徳島に到着する予定です。朝風呂行ってこよう。朝風呂に入ってきました。フォワードロビーの窓も開いていて、光がたっぷりと入ってきます。ここからの景色めっちゃいい。お風呂から出たらもう徳島港に着くところですね。朝食を購入するためオーシャンプラザに来ました。ここからの景色は陸がとっても近かったです。朝ごはんにしましょうか。コーヒーとパン買ってきました。福島までは全く揺れませんでしたね。夜もぐっすり寝れた。海を見ながらコーヒー最高。朝を自然に目覚めたし、ね、なかなか乗り心地よかったです。
ちょっとデッキの方行ってみようかな。はい、デッキ出てみました。誰もいない。じゃあずっと部屋でゴロゴロしててもね、太りそうなんで、ちょっと朝の散歩します。潮風が気持ちいいね。船の中はあまり歩くことがないので、30分ほどウォーキングしました。天気もよく気持ちよかったです。それでは今度はお昼ご飯を購入します。はい、お昼ご飯はうどんにしました。美味しそう。私の大好物、ちくわの磯辺揚げが乗ってます。お、なんか船通ってった。南海フェリー。いただきます。うん、おいしい。麺もちもち。うん、いいね。うん、おいしい。せっかくなので昼から飲んじゃいます。乾杯。この磯辺揚げをつまみに。うん、うん、いいね。この自販機ご飯楽しいね。夜は何食べようかな。で、なんかね、徳島出るともしかしたらちょっと今日昼頃揺れるかもしれないってことだったんで、酔い止めバンドつけとくかな。まず一応酔い止めも持ってきております。はい、2時間経過し、徳島港出港です。途中、姉妹船とすれ違いました。はい、じゃあね、溜まってる仕事とかもあるから本当は仕事したいんだけど、眠気に抗えないので二度寝します。おやすみ。本日、強風の影響のため多少の船体動揺が予想されます。よし、仕事しよう。コーヒーも買ってきた。あの、缶コーヒーそんな好きじゃなくてね、このインスタントコーヒーのタイプが2セットで150円で売ってたので、それ買いました。海見ながら頑張ります。もう夕焼けだね、そろそろ。思ったより全然揺れないね。このね、程よい揺れがね、逆に心地よくてずっと寝ちゃいそう。ちょっと小腹空いたけど、まだご飯には早いのでコーンスープ買いました。これ買いに行くついでにサンセット見えるかなと思って、あっちの大きい窓を覗いたんですけど、今日は曇っててサンセット見えなさそうですね。間もなく暗くなります。うん、よし、もうちょっと頑張ろう。よし、頑張るぞ。おー、はい、すっごい。集中していたらすっかり夜になってました。今これは和歌山あたりなのかな。だいぶ来ましたね。なんだか食べてばっかりだけど、今度は夕食を購入しに来ました。はい、というわけで夕食調達してきました。カレー、五穀米のカレーなんですけど、買ってから気づいたけど、私よくね、家で買ってる冷凍食品のやつだわ、これ。はい、そして金麦も買っちゃいました。なんかね、この船で何度か話しかけてくださった奥様が、なんか金麦買ったらね、天然水仕込みでちょっといつもと味が違ったよって教えてくださったので、ちょっと買ってみました。阿蘇の天然水使ってるって言ってた気がする。どっかに書いてあるのかな。
じゃあおそらくこのフェリーでの最後の一杯ですね。乾杯。うん、あ、うまい。なんか、うん、確かに天然水っぽい、すっきりした感じがしますね。飲みやすい。よし、明日すごい朝早いから、もう今日はねこれ食べたらお風呂入って早めに寝ちゃおうかなと思ってます。いただきます。カレー、お米が食べたかったの。うん、なんかかぼちゃ冷たかったのでだ。なんかあったまりきってないかも。もう一回チンしてきます。ちょっとめんどくさいけど。ほい、温め直してきた。ふぅ。あっ、熱々。うん、野菜がね、ゴロゴロ入っててね、美味しい。まあ、これ普通にスーパーとかに売ってるんで、よかったら食べてみてください。この船乗る前の買い出しでお菓子とかね、お酒買ってきてたけど、まあ、結構ね、お酒もつまみもね、いろいろ売ってたので、まあ買わなくてもなんとかなったなっていう感じですね。こういう大きい水はね、ないから買っといた方がいいかも。あの、逆にご飯はね、お風呂で何名か話した方々は買ってきたって方も多かったです。あの、自販ご飯ね、全然いろいろあるんですけど、若干やっぱね、ちょっとジャンクな感じで、胃に来るなっていう感じ。私は全然耐えられたけど、若干やっぱ飽きたから、なんか持ってきてもいいかもですね。あの、自販機使いつつ、ちょっとサブでサラダとかね。うん。カップ麺とかもね、そんなに種類が多いわけじゃなくて、ほぼカップヌードルばっかだったかな。なので、まあ、カップ麺とか、ね、スープとかもあったらいいかも。ごちそうさまでした。今この辺ですね。割と私の地元方面まで来た。現在20時ぐらいなので、まあ、あとね、お風呂入って寝たらもうついてるって感じですね、きっと。再び大浴場に行き、お風呂上がりにハイボールを購入。誰もいなかったのでオーシャンプラザで飲んでみました。というわけで、おやすみなさい。はい、おはようございます。まだ暗いです。この後ね、着替えて下船の準備するんですけど、最後にこの東急オーシャンフェリーに乗船した感想をまとめます。まずね、今回34時間トータル船の上ということで、心配してたのは船酔いですね。船酔いはね、結果的に全くなかったです。一気にね、東京九州フェリー乗ったんですけど、そっちもね全然大丈夫だったんだけど、ちょっと揺れる時間とかはあったんですね。ちょっと気持ち悪いなっていう時間あったんですけど、今回は全くなかったです。天候によるものなのか、それかこの船の方が東京行くまで時間かかるからゆっくり走ってるのかな、あと陸に近いところ走ってるのかも。ずっと電波あったので、そんな感じで、とにかく乗り物酔いめちゃくちゃしやすい私でもね、全然大丈夫でした。あともう一個心配してたのが、あんまりね娯楽がなさそうだから34時間何しようっていう点だったんですけど、そこもね、さっき言った通り電波があったので、ずっとねスマホとかも見て、なんなら YouTube とかも見れたし、あとはね、こう娯楽がない船だからこそ結構会話好きな方が多くて、いろんな人と話したりできてすごく楽しかったです。あと食事ですね。食事レストランないのもどうかなと思ったんですけど、ジャンギご飯ね、すごい楽しかったです。ただやっぱちょっと飽きますね。全部脂っこいものが多いので、まあ、さっぱりしたものを食べたいとか野菜食べたいって方は少し何かに持ってくるといいと思います。ただね、そこまで割高じゃなかったので、最悪何も買わずに乗ってもなんとかなる。あ、でもあのクレジットカードはね自販機使えないので、そこだけご注意ください。現金必須です。両替とかはねできるので、大きい現金でも大丈夫です。そんな感じで最後にお値段の話ですね。このね、オーシャン東急フェリーは基本運賃が2等洋室っていうね、あの2段ベッドの個室じゃないお部屋で、20,000円、大人だったら東京から下島で移動できるんですね。でさらに私は今回この2名用の個室っていうのを押さえてて、それがね 14,960円なんですよ。でトータル税込みで 34,430円でした。移動手段で考えるとね、飛行機の方が安いし早いんだけど、
2泊したって考えるとホテル代込みで考えると結構コスパいいのかなと思います。なのでね、移動手段というよりはフェリー旅をゆっくり楽しみたいなっていう方におすすめです。詳しくはね、概要欄に公式ページ載せておくので、そちらからチェックしてみてください。はい、というわけで店の準備しましょう。はい、そしてね、もうかなりネオンの明かりが見えてますね。もうすぐ東京に到着です。着替えました。これからゼミ系の回収に来るみたいな。準備できたので下船までコーヒーでも飲んでのんびりします。東京は明かりが多い。はい、はい、ありがとうございました。東京ゲートブリッジを通過します。はい、到着しました。じゃあ下船します。それでは下船します。昨日はなかったクリスマスツリーが飾られていました。やはり徒歩での下船者は少なそうです。はい、というわけで下船。いや、意外とあっという間の34時間でしたね。ちなみに到着したのは有明になります。フェリーターミナルからはバスも出ています。下船してから少しだけ待てばバスが来るみたいです。というわけで今回の船旅はここまでになります。最後まで見ていただいてありがとうございました。よかったら高評価、チャンネル登録、インスタグラムのフォローもよろしくお願いします。ではまた次の旅でお会いしましょう。バイバーイ。